こんにちは、ミッキーです。今回はイタリア・ミラノ見どころ10選としてご紹介していきます。イタリアのファッション、デザイン、建築の中心地ミラノ。サロネ・デル・モービルと言いますミラノ家具見本市やミラノファッションウィークなどのイベントには毎年世界中のクリエイティブな人々が訪れることで有名です。その美しい景色は評判通りの素晴らしさ。世界最大級のゴシック様式の大聖堂でありますミラノのドゥオーモ、オペラ座とビットーリオ・エマヌエーレ2世のガッレリアの華麗なモザイクとガラス細工など見どころが集中しているのも大きな魅力です。さらに過去10年間で飛躍的に成長してきたグルメなど、ぜひこの機会に堪能してください。このチャンネルではカフェ巡りなど日常を少し豊かにする情報をお届けします。少しでも応援してくださる方はチャンネル登録をして次の動画も見逃さないでください。ちなみに今回ご紹介するお店の Google マップ位置情報は本動画の概要欄から確認することができますので、実際にお店に訪問する際の参考としてご活用ください。さて、ミラノへは高速鉄道にてベネチアから移動。今回座席が空いてなかったということもあり、ビジネスクラスで移動しました。そのおかげで軽食とお水、紅茶、またはコーヒーがついているサービスも受けられました。スタンダードに比べてビジネスクラスはプラス600円程度なんですけれども、選択肢としては十分にお勧めできそうです。以前もご紹介しましたけれども、高速鉄道に関しましては30分前までには予約してほしいですし、少なくとも15分以上前には駅に着いていることをお勧めしてますので、皆さんも乗り遅れがないようにご注意ください。さて、高速鉄道での移動の末たどり着きましたのはこちらのミラノ中央駅。1931年に建造された2階建ての駅で、規模はヨーロッパ最大級。1日平均計500本の列車で毎日約32万人の旅客、年間では計1億1680万人が乗降しているとのことです。帝国ホテル2代目の本館を手掛けました建築家フランク・ロイド・ライトからも世界で最も美しい鉄道駅と称されているようです。そんなフランク・ロイド・ライトさんはじめ、私は普段の動画で建築家特集なんかもしてますので、もしよかったらそちらも確認してみてほしいです。そんな建築が好きな私にとっては、ミラノは到着したその瞬間からとてもワクワクしました。そしてこちらは地下鉄の様子。以前のローマの動画でもご紹介したんですけれども、イタリアはクレジットカードのタッチ決済で地下鉄に乗ることができますので、携帯電話がクレジットのタッチ決済に対応している場合は携帯電話のみで移動することもできます。さて、ここで海外旅行保険についてご紹介します。海外旅行保険は個人的にエポスカードで付帯することをお勧めしています。おすすめのポイントは何といっても保険適用条件が簡単であるところ。パッケージツアーはもちろんのこと、航空券を購入したり、空港に向かうまでの電車、バス、タクシー代、いずれかの一つの支払いをエポスカードで行うだけで海外旅行保険が付帯されます。この手軽さがおすすめなので、まだお持ちでない方はぜひこの機会にカードに契約してみることをお勧めします。本動画の概要欄にも載せていきますので、ぜひチェックしてみてください。ちなみに私が普段使っているのはビューカードと楽天カードなんですけども、まずはビューカードについて、こちらも結構お手軽になっています。と言いますのも、ビューカードでチャージしたスイカで空港まで移動することでも保険が適用されます。またツアー料金の支払いでも適用されます。ただ先ほどご紹介した航空券の購入は適用外なので、そちらはエポスカードの方が利点があるかなと思います。そしてもう一つ使っています楽天カードですけれども、こちらはツアー以外の支払いは適用されずに、例えばツアー申し込み忘れた場合にエポスカードやビューカードに関しましては空港まで移動するだけで適用されるんですけれども、残念ながら楽天カードはツアー以外の支払いでは適用されませんので、そこがお勧めしていないポイントになっています。さて、今回のミラノ観光で宿泊したのは NYX ホテルミラノ。ミラノ中央駅からも歩いてすぐの位置にありますので、アクセスも抜群です。後でご紹介しますが、こちらのホテルは4つ星ホテルだったのでクオリティもバッチリです。入り口を入りますと DJ ブースやレトロゲームがありまして、近代的な雰囲気。ホテル全体の壁ではアートがお出迎えしておりまして、客室はデザイナー家具で飾られています。この辺りはまさにファッションとデザインの街ミラノらしさを感じることができます。この日はダウントゥアースルームに宿泊しまして、1泊2名で 37,852 円でございました。
先日ご紹介した通り、ベネチアでは3つ星ホテルで 55,171 円、フィレンツェは2つ星ホテルで2泊 88,788 円だったので、今回の値段とクオリティはとても満足感が高かったです。またミラノの宿泊税は4つ星ホテルでも5つ星ホテルでも 5.0 ユーロ、2名で宿泊しましたので合計10ユーロと、こちらもリーズナブルでした。さて、今回の旅で私が強くお勧めしたいのは eSIM です。これから海外旅行を計画される方はぜひこちらの eSIM を活用いただければと思います。今回私が利用したのはワールド eSIM というサービスでございまして、サービスの使いやすさがとても良かったので、今後も利用することかなと思います。こちら普段私は Android のスマホを使ってるんですけども、妻が使っている iPhone でも適用できましたので、Android ユーザーの方も iPhone ユーザーの方も安心して使えるかなと思います。さて、そんなワールド eSIM のおすすめポイントの一つは、手荷物が一つ減る点。Wi-Fi ルーターの場合は Wi-Fi ルーター自体、そして Wi-Fi ルーターの充電器も含めまして手荷物が一つ以上増えてしまうかと思います。また Wi-Fi ルーター自身にも充電が必要になってきますので、その充電をするという手間も結構負担かなと個人的には感じています。続いて eSIM のおすすめポイント2は、物理 SIM カードよりも手間が少ないという点。以前まで私も物理 SIM を使ってたんですけども、物理 SIM の場合にはもともと刺さっている SIM を保管する必要がありまして、何せサイズが小さいのでそれがなくしてしまうリスクが結構心理的な負担でした。さらに SIM ピンを忘れてしまいますと SIM カードを取り出せないというトラブルにもなってしまいますので、そこの気を使わないという点だけでも結構おすすめでした。そしておすすめポイントの3、こちらは現地でも即開通ができるという点です。物理 SIM の場合には事前に購入して届くまで時間がありますし、その物理 SIM を忘れてしまいますと通信ができないというリスクもあるんですが、この eSIM の場合には現地で Wi-Fi につないだ上で先ほどのワールド eSIM のアプリを落としていただいて購入することですぐに使えますので、事前に物理 SIM を買う必要もありませんし、空港で Wi-Fi を借りる必要がないという点でもとてもおすすめです。ということで個人的にはワールド eSIM おすすめしてるんですけども、価格の比較も今回行ってみました。今回は私イタリア7日間の中で 10GB を使う想定でご紹介しています。普段私は 20GB を1ヶ月で使っていますので、むしろ14日間あっても 10GB ぐらいで収まるかなと思います。実際に今回イタリア周遊の中では 5GB を少し上回るくらいで収まっていました。さて、まずご紹介しますのはワールド eSIM。こちらは2590円で 10GB、そして30日間使えるプランでございました。また今回私は使わなかったんですけれども、2つ目のおすすめはアハモです。ただこちらに関しましては携帯の契約自体を見直す必要がありますので、普段からアハモを使っている方、また新しく回線を日本で乗り換えたいという方はアハモに事前に乗り換えていただくことで、海外旅行も追加料金なしで月額の約3000円の中で 20GB に収まれば使うことができますので、これは結構いい選択肢になるかなと思います。今回おすすめはこちらのワールド eSIM もしくはアハモになっていますので、気になる方は概要欄からリンクを参考にしていただいて事前に準備していただければと思います。そして参考程度に載せていますのが、まずはレンタル Wi-Fi で有名なグローバル Wi-Fi。グローバル Wi-Fi は1日 1.1GB で契約することができたようなんですけれども、なんと7日間使いますと 11,690 円になります。値段的にも高いですし、先ほどの充電の問題とか荷物が増える問題があったりというところで、結構個人的にはお勧めできないかなと思います。そして普段ドコモのキャリアを使っている方に関しましては 5,280 円のオプションをつけることで7日間無制限で利用することもできます。ただこれに関しましては先ほどのアハモと違いまして、通常の携帯料金にプラスして 5,280 円かかりますので、やはり結構高いかなと思います。なので柔軟性が高く、かつ現地でも利用開始ができるワールド eSIM、ぜひこの機会にご利用ください。続いてご紹介しますのはビットーリオ・エマヌエーレ2世のガッレリアです。ミラノが世界的なファッションの都であることを象徴しますこちら、ビットーリオ・エマヌエーレ2世のガッレリア。ネオクラシック調の美しい建造物は1861年にイタリアを統一した初代国王ビットーリオ・エマヌエーレ2世にちなんで名付けられています。ガッレリアと言いますのはイタリア語でトンネルやアーケードを意味する言葉。そんなガッレリアの下にはグッチ、ルイ・ヴィトンなどの高級ブティックやカフェが並んでいます。
そんな背景から世界初のショッピングモールの先駆けとも知られています。中でも最も有名なのはイタリアが誇る高級ブランドプラダの本店。メンズとレディースに分かれて対峙する店構えは象徴的な場所になっています。本当にたまたまなんですけれども、今回の旅に行く前に Amazon プライムのオフラインでプラダを着た悪魔をダウンロードしていまして、飛行機の中ではそちらを見ていたので、到着してこの様子を見てとてもワクワクしました。ご覧のようにミラノの中心部である大聖堂広場とスカラザ広場をつなぐ通路として建設されたということもありまして、これらを全て1日で楽しめるのもミラノの大きな魅力です。夜になりますとご覧のようにまた違った雰囲気になりますので、昼も夜もどちらも楽しんでみてほしいです。そして特に必見なのが幸せのお牛のモザイク。プラダ本店の目の前にありますモザイクアートでございまして、このドーム型の天井の真下に位置しています。この後映すんですけれども、幸せのお牛の急所あたりはどんどんすり減ってしまっていて穴っぽくなっています。この急所を軸に目を閉じて右足を軸に3回時計回りに回りますと幸せになれるという逸話がありまして、毎日多くの人で賑わっています。続いてご紹介しますのは、ついさっきご紹介したビットーリオ・エマヌエレ2世のガッレリアの中にありますカフェ。イタリアが誇る高級ブランドプラダが手掛けていますミラノのパティスリーになっていまして、マルケージ1824というお店です。こちらはミラノで最も古く最も有名なペイストリーショップの一つ。まさにミラノらしさを感じられるカフェとしてカフェ次必見のお店になっています。店名の通り1824年の創業以来ミラネーゼスタイルを代表する存在、マルケージ。ミラネーゼとはミラノ風を意味する言葉で、まさにこのお店自体がミラノらしさなのかもしれません。創業以来家族経営のパティスリーとして人気を集めると、1900年代にはカフェに発展。オーナーのアンジェロ・マルケージさんが食前酒の時間にコーヒー、飲み物、カクテルを提供し始めたことがカフェスタイルを定着させたのだと言われています。そんな空間では自慢の焼き菓子やケーキがずらりと並んでいます。冒頭でご紹介しました通り、プラダグループに加わった2014年以降は、ここミラノの観光名所ガッレリアでもその味を提供するようになっています。当然のようにこちらの店人気店でございますので、この日も30分ほど待った上での入店になりました。内装は淡いグリーンを基調としたアールデコ風のインテリアが特徴的。ショーケースにはこれでもかというほど様々なスイーツがラインナップされておりまして、どれも全てが美味しそうに感じました。メニュー表は文字でのご紹介が基本となりますので、ぜひショーケースから確認していただいて、必要に応じて店員さんにこのメニューが欲しいといった風に伝えていただくのもいいかもしれません。ちなみにスイーツに限らず朝食メニューだったりとかランチメニューの提供もありましたので、そちらをいただくのもいいと思いますし、サンドイッチやパニーニのようなしょっぱい系のメニューもありましたので、スイーツに限らず普通にお食事をすることもできます。この後ご紹介しますけれども、この日にはドリンク2品とスイーツ2品をいただいています。そのうちの一つはパネトーネケーキというもの。実はこちらの店、ペストリーアートディレクターのディエゴ・クロサラさんがアルティスティ・デル・パネットーネ2023というコンテストで優勝した自慢の一品。おそらく中世のミラノで最初に登場したと言われていますパネトーネ。手前に映していますシフォンケーキのような見た目が特徴的です。そんなパネトーネケーキは 100% イタリア産小麦粉と自然派素材にこだわったレーズン、シチリア産オレンジなど材料へのこだわりがギュッと詰まった焼き菓子です。そして合わせていただきましたのは、手前がカプチーノシェケラート、奥側がカフェシェケラートでございます。シェケラートは10ユーロ前後でございまして、1600円ぐらいしまして、先ほどご紹介したパネトーネは9ユーロで1500円程度。そしてもう一つ映していましたティラミスに関しましては13ユーロで約2000円程度の値段になっていました。まさにプラダグループ傘下だからこその高級感あふれる値段になっていますが、味も抜群でございますので、ぜひとも並んで訪れてほしいです。さて、もう一ついただいたのがこちらのティラミス。今回のイタリア周遊ではローマにてポンピのティラミスをいただいたんですけれども、高級な味わいをと思い、ここでも注文。マスカルポーネクリームをベースにコーヒーに浸したレディフィンガーというビスケットを忍ばしつつ、無糖ココアパウダーにて味付けした極上のティラミスになっていました。
続いてはとある場所へ向かっていく様子。こちらはミラノのドゥオーモからもう一つのシンボルに向かう途中にあります通り、ダンテ通りです。歩行者天国になっています石畳の通りで、両側には歴史ある建物が並び、見応えも抜群でございます。歴史のある建物の中にはガラス張りのおしゃれな道が立ち並び、ブラブラとウィンドウショッピングをするだけでも楽しめます。またこんな路面電車も走っていますので、もしかするとこちらをイタリア・ミラノらしさだと感じる方も多いのではないでしょうか。こちらも先ほどのガッデリア同様、昼間と夜で全く景色が変わってきますので、ぜひ昼間と夜両方楽しんでいただくといいかなと思います。さて、そんなダンテ通りを抜けてたどり着きましたのはこちら、スフォルチェスコ城。ブラマンティやダヴィンチが携わり、15世紀にミラノの領主でありましたスフォルツァ家が完成させた居城、スフォルツェスコ城。中世ミラノの繁栄期を象徴し、街のシンボルとして歴史を伝えるミラノの象徴的なルネサンス建築です。お城と呼ばれていますけれども、スフォルツェスコ城は城というより広い中庭がある要塞のような雰囲気。入り口の正面は109メートルという高い塔になっていまして、そこからレンガの城壁がぐるりと取り囲んでいます。また入り口の塔の前には円形の噴水と馬に乗ったスフォルツァ公爵の彫刻があり、見応え抜群でございます。1861年、イタリア統一後に修復されまして、城の内部は面積、コレクション数ともにミラノ随一の総合博物館として一般に公開されています。博物館の中ではミケランジェロやダ・ヴィンチの作品、古代エジプトの芸術品や工芸品を多数所蔵しておりまして、見応えも抜群とのことです。ご覧のように場内の入場は基本的に無料なんですけれども、博物館は約5ユーロの入場料が必要になってきますので、その点はご注意ください。続いてはディナーで訪れましたレストランのご紹介。まさにミラノ風のグルメを味わうことができますリストランテ・ガッレリアです。店名にもある通り、ビットーリオ・エマヌエーレ2世のガッレリアにありますレストラン。お店の営業時間も10時から翌朝の0時半までと長く、スカラ座の夜のショーの後も楽しめる場所としても有名です。1968年から50年の歴史を誇るお店で、2018年には州都がミラノでありますロンバルディア州から認定を受け、歴史的かつ伝統的なお店としても認知されているようです。伝統的なイタリア料理、中でも薪オーブンで焼いた香り高いピザが魅力とのこと。加えてミラノ風を冠した様々なグルメを味わうことができます。さて、そんなこちらのお店で席に着いた後、お通しとしていただきましたのは長いプリッツのようなビスケットとピザ。早速お店の魅力を楽しむことができました。なお、これらのサービスに関しましては、席料1人当たり4ユーロの中に含まれているのかなと思います。あとは以前の動画でもご紹介しましたけれども、席料プラスお水の料金としまして3ユーロがかかります。さて、アルコールとしていただきましたのはこちらアペロール。イタリアでは食前酒として知られていますので、ぜひイタリアに来た際にはいただいてみてほしいです。とはいえ15ユーロと少し値段がしましたので、結構高いかもしれません。基本的にはアルコール類結構高かったので、その点はご注意ください。さて、他にいただきましたのは今映していますミラノ風のリゾット。こちらは22ユーロでいただくことができました。さて、そんなミラノ風リゾットですけれども、日本でもよく親しまれていますマイルドでクリーミーな味わいが特徴のゴーダチーズやチーズの王様と称されています濃厚なパルメザンチーズをはじめ4種類のチーズを使用して作られています。またリゾットのお米の粒感がアルデンテ食感でございまして、そちらも美味しさの秘密。このリストランテ・ガッレリアでもしっかりと味わうことができました。ちなみにリゾットのお米が黄色いのはサフランを使っているからとのことでした。さて、もう一つはこちらのミラノ風カツレツ。ミラノ風リゾット同様、ホームページに記載がある自慢のメニューです。子牛のお肉を叩いて薄く伸ばし、少ない油で揚げ焼きにするミラノの名物料理。日本でもトンカツと呼ばれる料理がありますけれども、そもそもカツという言葉自体がこちらのカツレツに由来しています。ご覧のようにお皿を覆うほどの大きさでインパクトも大きいんですけれども、お肉自体は薄いので程よいボリューム感でいただきました。食後にはサービスでお菓子をいただくこともできました。
カフェチャンネルとして始まったミッキーカフェ&ライフでは欠かせない店舗をご紹介します。こちらはスターバックスリザーブロースタリーミラノ。エスプレッソ発祥の地でありますイタリアにおいて、スターバックスが満を持して上陸したスターバックスの第1号店です。先ほどご紹介したダンテ通りの途中にあり、外観から早速魅力が溢れています。もともとは郵便局だった建物とのことで、建物の上にはポストの文字が刻まれています。さて、店内に入りますと、まるでアミューズメントパークのような装い。天井は高く開放感がある一方で、工場のような無骨さを備えつつ、トスカーナ産の大理石をカウンターや床に使用することで、イタリアならではの雰囲気を実現しています。そして中央には巨大な焙煎機がございます。その焙煎機はイタリアスコラーリ社製の焙煎機でございまして、シックな店内の雰囲気に合わせたブロンズ色は特別仕様だとのことです。この焙煎機自体がイタリアらしさを大事にした背景がありまして、スタバの進出とも深く関わりがございます。長年根付くコーヒー文化がもともとあったことから、アメリカ企業としてのコーヒー店の進出を拒んできたイタリア。こちらのスターバックスリザーブロースタリーミラノを皮切りに続々とスターバックスがオープンしています。今回のイタリア周遊でも様々な土地でスターバックスを確認することができました。そんなイタリアだからこそ第1号店は希少性の高いこちらスターバックスリザーブロースタリーとしてのオープン。スターバックスリザーブロースタリー自体が世界でもなんと6店舗しかない焙煎所を備えた施設。通常の店舗では味わえない高品質なコーヒーを味わうことができます。日本でも私の過去の動画では中目黒にありますスターバックスリザーブロースタリー東京として2018年にオープンした店舗をご紹介していますけれども、他にはアメリカに3店舗、中国に1店舗あるのみでございます。そんなスターバックスリザーブロースタリーではプリンチというベーカリーも併設。プリンチはイタリア人が経営するベーカリーで、世界中のスターバックスリザーブで提携している店舗になっています。今回の店舗では2階のコーナーでプリンチのピザやフォカッチャを購入することができたんですけれども、1階のバーでもスイーツを購入することができますので、その世界観にどっぷりと使ってみてほしいです。また先ほどまでに少し映してたんですけれども、ハイクオリティなコーヒーはもちろんのこと、このスターバックスリザーブロースタリーミラノ限定のオリジナルグッズも多数販売されています。この日もせっかくなので限定のステンレスボトルをお土産として購入しています。もちろんそれらのグッズに関しましては日本では買うことができませんので、旅のお土産にすることもおすすめです。続いてはミラノのシンボルデュオーモ。1386年に時の権力者の命により着工され、あまりの巨大さゆえに完成したのは着工から500年以上経った1887年とのこと。ミラノ最大のゴシック様式の大聖堂で135の塔と無数の彫刻がございます。今回は内部のみの見学でしたけれども、屋上のテラスからは街並みを一望することができます。そんな屋上のテラスは地上70メートル、内部のエレベーターから登ることができます。今回デュオーモのチケットは公式サイトから購入したんですけれども、公式サイトのチケットの数が多すぎるのが結構難点。この日は内部が見れればいいかなと思いまして、デュオーモプラスミュージアムのチケットを購入。そちらは1人10ユーロで購入可能でした。先ほどご紹介したテラスへ上がる場合は、エレベーター移動希望の場合は1人25ユーロのコンボリフトというチケット。階段移動希望の方は1人20ユーロのコンボステアーズを購入することになります。ちなみに階段でも10分程度で登りきれるとのことなので、自信がある方は少し節約してみて20ユーロでコンボステアーズを買うのもいいのかもしれません。加えてファストトラックパス with テラスバイリフトというものを購入しますと、エレベーター自体の優先入場付きで30ユーロになっていますので、屋上のテラスに向かいたい、そしてエレベーターを使いたい、かつ並びたくないという方はそちらを選ぶのもいいです。ぜひ慎重に検討しつつ納得のいく選択肢を選んでいただくといいかもしれません。さて、お話戻りまして、デュオーモについて。デュオーモの建設には長年数多くの彫刻家が取り組んでおりまして、ゴシック様式のレリーフの中にはテニスラケットやボクシングのグローブといった変わった模様もあるとのこと。そのあたりを探すのも面白みなのかもしれません。また他の見どころとしましては、美しく照らされたステンドグラス。全部で55枚あるとのことで、
新約聖書、旧約聖書の聖母マリアや聖人たちの生涯、キリスト典などを題材にしているとのことです。また、ドゥオーモ内部の中でも圧倒する美しさを誇っているのが中央祭壇になります石柱。こちらは全部で52本あるとのことでございまして、まさに壮大な雰囲気です。そして最後にご紹介しますのは1778年に完成したイタリアを代表する歌劇場。イタリアのオペラとバレエで名高く、博物館と音楽図書館を併設しています。残念ながら今回訪問した2024年5月のタイミングでは外壁の工事中でございまして、どうやら2024年中は幕がかかっている状態が続いてしまうようでございました。またこちらもタイミングが悪くて劇場内を確認することができませんでした。もし確認することができた場合に関しましては、イタリアのオペラ、オーケストラのコンサート、クラシックバレエの鑑賞ができ、ホール内は圧巻だとのことです。今回のように劇場内が見れないのは日曜日がメイン。日曜日はそもそも休館日だったりすることもあるとのことなので、事前に公式ホームページ等を確認することがおすすめです。とはいえ、この日は博物館のみは開館していたので入場。実際に劇場で使われた衣装やその歴史を見るなど、雰囲気だけ味わうことにしました。ちなみに劇を鑑賞する際には最低150ユーロからと高額。日本円で25,000円程度でございますので、芸術が好きな方にはおすすめではございますけれども、ぜひじっくり検討していただいて、もちろん遅れることがないよう、そして予約忘れがないように事前に契約されるのがおすすめだと思います。さて、ここで今回のイタリア周遊は終了。冒頭でご紹介したミラノ中央駅から空港シャトルでミラノマルペンサ国際空港へ移動しています。ミラノマルペンサ国際空港への移動はマルペンサシャトルと言います10ユーロで移動できるシャトルが使えましたので、ぜひこちらを参考にしていただければと思います。さて、今回イタリア周遊の後は空路でスペインへ渡りました。ヨーロッパにおける移動は空路で行う場合は LCC での移動が妥当になるんですけども、今回選択肢に上がったのはライアンエア、ウィズエア、イージージェット。その中からイージージェットを選びました。率直に言うと、どの航空会社も口コミは悪く、マイナスな意味で結構悩みました。いずれも自宅手荷物と機内持ち込み手荷物も厳密に測られた上、どんどん課金されてきたり、遅延も当たり前。接客というよりは対応に近いようなコミュニケーションが基本です。その中でも口コミを確認する限り EasyJet が一番マシだったので EasyJet を使っています。実際に利用してみた感想としても、私としては特に気にならないレベルで移動することができました。あくまでサンプル数1として候補に考えていただければと思います。なお EasyJet は公式サイト経由で予約しています。値段としましては2人でミラノからスペインまで191ユーロ、およそ3万円程度だったので、思ってた以上にリーズナブルだなと感じました。とはいえ、チェックインの際には自宅手荷物等で13,000円課金されていますので、合計45,000円ぐらいの値段になっています。なので、安いと思いきやみたいなところにはご注意いただければと思います。さて、そんな空路での移動の前には腹ごしらえ。こちらは空港にありましたリナルディーニ・マルペンサというお店です。今回はカプチーノとピスタチオクロワッサン、そしてモッツァレラのフォカッチャをいただいています。値段としても比較的リーズナブルだったので、割とお財布にも優しいなと感じました。おそらくとても安いというわけではないんですけれども、もともと私が巡っていた観光地自体が観光地泊になっていましたので、そもそもの料金が高かったのかもしれません。聞くところによりますと、ヨーロッパの方々は基本的には材料を買ってご自宅で料理しながら食事をいただくというのが基本のようなので、外食という行為自体がそもそも贅沢なのかもしれません。とはいえ一方で、こんな空港のカフェでさえしっかりと味が美味しかったので、イタリア全体として食事のクオリティが高かったなと感じました。最後に今回途中でご紹介しました eSIM に関しましては、私はヨーロッパ周遊の eSIM にしていますので、この後イタリアからスペインに移動するんですけども、イタリアでもスペインでも同じ容量の中で楽しむことができました。ただイタリアのみの eSIM を購入された場合にはスペインでは通じなくなってしまいますので、そういったところは事前に準備していただくのがいいかもしれません。さて、こちら EasyJet の様子、こちらの飛行機でこれからスペイン・バルセロナへ向かっていきます。ぜひ次の動画も気になる方はチャンネル登録をしてお待ちください。以上、今回はイタリア・ミラノ見どころ10選としてご紹介しました。今回のイタリア周遊の中ではローマ、フィレンツェ、ベネチア、ミラノと巡ってきたんですけれども、
ミラノはファッションとデザインの街としまして、また違った雰囲気を楽しむことができました。とは言いつつ、イタリアらしさを感じるような歴史がある建物がたくさんありましたので、ここだけでも十分に楽しめるのかもしれません。特に宿代が他に比べてリーズナブルだったので、気軽に楽しむという用途ではとてもいいかもしれません。個人的にはフィレンツェやベネチアが特に非日常感が強かったので、とても気に入ったんですけれども、イタリア・ミラノに関しましては、第二の都市と言われているだけありまして、メジャーな要素がギュッと詰まっていたところも特徴的です。特にパリのように買い物をするのが好きな方なんかはこちらがおすすめなのかもしれません。ぜひそれぞれの魅力を感じていただいた上で、イタリア周遊計画、皆さんでもしていただければと思います。以上、ミッキーでした。ありがとうございました。